あ、大和が見えてきた、見えてきた。はい、エルカチャンネルのショーです。どうもです。今、急遽カメラ回してます。なんでかって言いますと、昨日メルカリに初出品をするっていう動画を撮ったばっかりなんですよ。まだそれさえ編集中なんですけど、少しずつ見てくれる人の数が増えてきてて、で昨日も何時だったかな、夜9時だったか10時だったか10時ぐらいだったかな、ちょっとはっきり覚えてないんですけど、そのくらいに出品をしまして、そしたらスマホに通知が来て、誰々さんが落札しましたみたいな落札ちょっと待ってって、ちょっと俺心の準備できてないよってびっくりでしたよ。実は今日家に帰ってくる前に近所のダイソーに行きまして、梱包に必要なもの、まあ段ボール箱とか、それに詰めるあのプチプチですね、プチプチとかを買ってきてはいたんですけど、こんなに動きが早いとは思いませんでした。これがパート2になると思うので、パート1を見てもらえればどんなのをあげたかっていうのは分かると思います。今回落札してもらったそうですね、梱包するところ、それでこう発送するところまで撮影できたらなと思いますので、よろしくお願いします。はい、じゃあ梱包をしていきたいと思います。いやー、こんなすぐ売れるとは思いませんでしたよ。びっくりですね。梱包のエアマットとガムテープ、よいしょ。でもすごいよね、あれ。値段が良かったからかな、なんだろう、商品が良かったからなのかは分かりませんが、なんかすっごい嬉しいかも。でもこの発送の準備も初めてだから、めっちゃくちゃドキドキ今してます。これでいいんだろうかっていう不安そしてこれが今回買ってもらった、恵比寿のスカジージャンです。はい、どうだろう、少しなんか汚いけど梱包しました。プチプチの登場です。できた。さあ、ね、時間まだ間に合うかな。さあ、じゃあ早速大和まで行きましょう。あ、大和が見えてきた、見えてきた。今受付済ませてきました。いろいろかかるのかと思ったんですけど、そうでもないみたいですね。はい、これで、メルカリ初出品、そして梱包からの黒猫大和がこれで終わりました。あとは落札者の方のお手元に
商品が届いてくれたら OK です。ただ梱包の仕方がやっぱりよくわからないですね。あの事前の準備がちょっと足りなかったことで、いざ落札しましたっていうのが来た時にやっぱちょっと焦ってしまって、正直あの梱包の仕方だけが納得いってないですね。まあ落札者の方が開けた時に何やこれって言うかもしれないので、もうそれはそれでちょっと怖いです。ということで本当にすいません、あのバタバタちょっとやらせていただいて不慣れな中でやってしまいました。どうか多めに見てください。ということで今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。